じゃあいきますか。参りましょう。あ、すごい、もう首元にキスされる準備万端。そう、最近キャバ嬢に教えてもらったんだよ、前浜松で行ってた時。絶対にちゃんと喋れないな。じゃあ行っちゃいます。行っちゃいましょう。はい、じゃあ次このホテルに帰ってくるときはチェックアウトギリギリに帰ってくるんですね。そうです。荷物取りに来るだけためだけ。荷物置き場として利用します。はいはいはい。すいません、もうなんかこんないいホテルを。坂本の本気度が考えるとね、やっぱりピリピリしてますね。緊張感が、はいはいはい。行くんだぞという。フィナーレですからね、この仙台栃木旅行の。そうだよ、そうだよ。もう本当にあれですよね。本当ぶっちゃけ視聴者の期待に応えるつもりはない。ない。答えてよかったことなんかないし。できなかったオチにするつもりはない。ないです、ないです。はい俺は俺のために行きますけど。そうだよな。もちろん、俺はそうだよ、もちろんそうだよ。全員勝利。全員一緒じゃない。行きましょう。